今からですね、今日はなんとローリングクレードルの2023年春物のモデルをやらせていただく。去年もやったんですけどね、また今年もそれができるということで、もうがっちりモデルですよ。もう去年も見てくださった方は結構いらっしゃると思うんですけど、もうおふざけ一切なし、もう完全のガチモデル。変態仮面みたいになってるじゃん。これも好きなポージング。わかりました。こっち。テンション上げていきましょう。ぜひご紹介ください。ご紹介してください。ローリングクレードのドンドンですよ。こんにちは。よろしくお願いします。いつもお世話になっておりますよ。いやいや、こちらこそ。どうしたんですか、急に。映像映るって言ったら急に。なんかしなきゃいけない。大丈夫です。何にもしなくて大丈夫です。いつも通りで大丈夫です。いつも通りであれで大丈夫です。わかりました。もう和気あいあいとやっております。楽しい撮影ですよ、今日は。ヒロム選手さんもみんな福島さんに感謝してますもんね。知ってますね。あ、でもそうですよ。福袋。あ、あれね。すごかったですよ。10分で500個。俺でね、ずっとネズミだと思ってたけどね。大丈夫です、自分も行った瞬間ネズミだと思ってます。やっぱそうだね、はい、ウサギなんです。ウサギですよね。お世話になってる慎太郎さんです。あ、すみません、慎太郎です。デザインお願いします。すごいです。可愛らしい方で、ありがとうございます。可愛いです。可愛いって、可愛いって何なんですかね。可愛いって何なんですかね。可愛いでしょ。何なんですかね、可愛いって。不思議ですよね。かっこいいとかじゃない、かわいい。でもそのかわいいはこのローリングクレードの服を着てるからですよ。はい、全裸だったら何もかわいくないですからね。本当に、はい、いや、めっちゃうなずいてる。それはそうですよね、はい、33歳の裸のおっさんはかわいくないですからね、はい、こうかわいい服を着ることによって、はい、かわいくなると。だからかわいくなりたい人はローリングクレードの服着た方がいいってことです。はい。ね、男女関係なく。男女関係なく着てもらえる。ぜひ。ありがとうございます。あ、じゃあ猫来た。ね、猫来た。あ、その角度ちょうだい。行けよ。日は出たきゃ。晴れ男。あ、晴れ男なの？晴れ男。うん、なんかちょっとこう雲海にいるような。やばい、もうなんか生命保険っぽいな。怪しいっすね。怪しいやつじゃないですか。どんな表現っす。わかる。いや、なんか自分もちょっと生命保険って言われてちょっと意識しちゃってますね。なんか特殊なもんですね。お、ありがとうございます。おー、ありがとうございました。楽しかった。ありがとうございます。